小太郎くん、遊びに来たよ。どう？勉強頑張ってる？ああ、頑張ってねえよ。またまたそんな。私、知ってるよ。小太郎くんがいつも頑張ってること。偉いよね。私ももっとやらなきゃな。うるせえな。頑張ってねえって言ってるだろ。俺、高校行かないことにしたから。小太郎くん。どうせ俺、バカだし、勉強嫌いだし。今頑張ったって、将来いいことなんて待ってねえし。成績優秀でお嬢様のお前とは、生まれた時から違うんだよ。そんなことないよ。小太郎くんにはいいところ、たくさんあるじゃん。私、知ってるもん。簡単に投げ出しちゃ、やだよ。うるせえな、もういいんだよ。ねえ、私にできること、何かないかな？私、何でもするよ。小太郎くんを、応援したいんだよ。へん、何でも、か。じゃあさ、やらせてくれって言ったらやらせてくれんの？ふえ。どうなんだよ。どうせそれは嫌って言うんだろう。そりゃ嫌だよな。当たり前だよな。でもさ、だったら最初から、何でもするとか言わないでくれよ。畜生、何にもやりたいことがないのに。なぜかあいつだけはすげえやりてえんだよ。自分が気持ち悪いよ。畜生。小太郎くん。いいよ。今からセックス、しようよ。ふえ。私、小さな頃から、小太郎くんのこと、好きだったし、上手にできないと思うけど、私なんかでよければ、別に、いいよ。ゆきちゃん、がば、キャ。1時間後。ゆきちゃん、悪いけど、今日はもう帰ってくれねえかな。え？今日は本当にありがとう。小太郎くん、私こそ初めてが小太郎くんで嬉しかったよ。ねえ、そうだ、ご飯作ってあげようか。簡単なものしか作れないけどさ、チャーハンとかさ。いや、いいよ。そう？じゃあさ、ゲームでもしようか。気晴らしにさ。いや、いいから、もう帰ってくれねえか。じゃあさ、もう一回する？私は大丈夫だよ。ちょっとヒリヒリするけど、ははは。そうだ、お口でしてあげようか。いいからもう、帰れって言ってんだろ。うぜえんだよ、てめえ。昔からよ。いつもいつも、あれこれ上から目線で構いやがって。ちった、下の世界の人間の気持ちも考えろよ。小太郎くん、ごめんなさい。私、小太郎くんを傷つけてばかりいるよね。帰るね。じゃあな。うん、じゃあね。さ。うん。俺もすげえ嬉しかったから、ゆきちゃんが初めての人で。だから、さ。俺たち、さ。うん。付き合わないか？もし、嫌じゃなかったらでいいんだけど。小太郎くん、また小太郎くんにばかり頑張らせちゃったね。ありがとう。私も小太郎くんと付き合いたいです。